皆さんこんにちは、たい焼きです。今回は夏といえばこれ、山形県の名産尾花沢スイカを紹介していきます。糖度も抜群、シャリシャリの食感が魅力のプレミアムスイカ。果たしてどんな味なんでしょうか。それでは早速行ってみましょう。お茶がね。